ございました。この映像を見ていろんな思いや考えを持ったかと思います。ホームページ上の私北村さえの研究ページに工程1、2の映像もありますので、よかったらご覧ください。あいうえ音楽隊の応援もよろしくお願いします。なんか